から苦しまないでありがとう。だから悲しまないで、私たちが死んでまた生き返ったのは神様の気まぐれ、ただそれだけ。神様はきっとレティクルザーかシリウス星、あのあたりにいて気まぐれに、あたしたちをゆらゆら歩かせて、人を食べさせて、それを眺めて、ごま3組カップルなんかもできたりしてさ、みんなに気づかれないようにそっと消えちゃう2人なんかもいたりして、誰かがギターを弾いたりしたら歌も歌うの。バーベキューしてまた歌って踊って、即席に出来上がった恋人たちはキスをして恋をして、肩を抱き合って髪を撫で合って頬を撫で合って、君が好きだよとか私も好きよとか語り合うの。朝が近づいたら恥ずかしげもなく、みんなで今日の日はさようなら歌うの。また会えるかなんてわからないのに、私たちは無二の親友のようにみんなで朝焼けを見る。でもそうはならなかった。私たちは歩くしか真似で、あなたたちは私たちをバラバラにする。165分割に。ありがとう。だから苦しい。